そうだな。エルウィン、もう大丈夫だし。何よ。今回は坊主、俺があの世、これで終わりだ。くそ。我が敵を撃て。遅くなってごめんなさい。闇の神殿を見つけるのに手間取ってそれで見つかったのですか？ええ、ここから少し北に行くと闇の神殿と呼ばれる神殿があります。先生、どうやらその儀式が始まるみたいなんだ。エルウィン、急やるな、今の棒、俺相手に。とね。傷を癒したまえ。勉強した甲斐があったかな。
者の剣となれ。かの者に力を。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。手応えあり。かの者の傷を癒したまえ。修行の成果の見せ所ですね。やりますね。勉強した甲斐があったかな。俺が光の末裔だったために、ドレンを死なせてしまった。これからも俺に関わる多くの人が死んでいくのかもしれない。エルウィン。エルヴィン。あなたが光の末裔として生を受けたのは、しかしここに集まった仲間は、
あなたが光の末裔だという理由で集まったのではありません。あなた自身を信じたからこそ、今まで一緒に戦ってきたのではあり、そうだよ、エルウィン。前に進むしかないのではありませんか。光の末裔、そうだな。これからでも遅くはない。みんなと力を合わせて、アルハザードの復活を阻止し、この世界を守るんだ。急ぎましょう、エルウィン。アルハザードの力が復